月の終わりにアマゴ釣りに行ってきました。こちらでは例年8月末から禁漁期間に入るので、今年最後の渓流釣りになります。今年の夏はとても暑く、連日体温を超えるような暑さで心身ともにぐったりでした。釣り場に着いて川に立つと、冷たい水と美しい景色に心が躍ります。それでは今年最後の渓流釣りを楽しみたいと思います。川むつさん釣れました。アマゴさんです。見えますか？模様が綺麗なアマゴさんが釣れました。今日使ってるのはこのスピナーです。見えますか？この石なんていう石ですかね。
か色が可愛いです。